皆さん、こんにちは。正義の味方、暗号仮面レッドです。ここで、一旦、第1回目の暴露会見を行います。5000人に達するまでは、まだ誰も知らないある人の名前を出すことはできませんが、今出せる情報を先に共有しておきます。頭の中を整理してみてください。さて、第1回目の暴露会見では、デューク T 氏が3000人セミナーで話した内容と、リーダーグループやリーダーミーティングで話した内容の矛盾点についてお話しします。私自身はリーダーミーティングには出ていなかったのですが、後から録画を確認させてもらって第三者として客観的にかつ慎重に見たので、より明確に矛盾点が明らかになったのです。まずはじめに、あなたはトップリーダーたちがこの事件にどう決着をつけるつもりだと思っていましたか？善良な市民であるあなたは、当然ですが、リーダーたちが証拠をまとめて警察が動いてくれて、ジェフリーや宮崎陽子氏が逮捕され、お金が戻ってくるようにしてくれるか、またはトランスゴールドが復活するかを期待していたと思います。私も最初はそうでした。10月1日、着金が遅れるアナウンスがあった後も、15日になったら必ず着金されるから絶対大丈夫と言っていました。中国のスタッフのトラブルだから大丈夫だからみんな安心してもう少し待ってほしいと、そう言っていたメッセージや音声の証拠もあります。しかし、宮崎陽子氏が10月25日のデューク T 氏主催の3000人セミナーで、9月30日の時点で、すでに会社とは連絡が取れず、ジェフリーにもあるべき支払いがなかったと言いました。これは大きな矛盾の一つです。もし3000人セミナーで話したことが本当ならば、リーダーに嘘をついていたことになりますし、10月1日以降の話が本当ならば、あなたに嘘をついたことになります。いずれにしても、宮崎陽子氏が黒であるという証拠の一つとなります。30日の時点で会社から連絡も取れず、着金もしていないのに、10月4日の ANA コンチネンタルでは700名に対してコモディティの説明と勧誘を行っています。そして10月25日に宮崎陽子氏は10月に入ってから33万ドルだけが会社から振り込まれた不明金だと言いましたが、実際には10月に入ってから500万円前後の送金が会社から7回もありました。この
7回の送金については、仮想通貨の専門家に依頼して、私たちが TGA に送ったマスター口座から送金用の口座を経て宮崎陽子氏に送られていることを突き止めています。つまり、フランスゴールド社を通過した資金であることが確認済みです。もし、宮崎陽子氏が、これは会社からじゃないと言ったとしても、会社に入った私たちの資金が流れていることに変わりはありません。このことをデューク T 氏は一言も話題に出しませんでした。デューク T 氏だけではありません。情報を暴露しているうちの誰もこのことに言及したリーダーはいないのです。それはなぜでしょうか。会社を経由したアドレスの中に自分たちのものが含まれており、公にされるとまずいからです。また、25日の3000人セミナーでは、宮崎陽子氏は33万ドル入金されているなんて気づいてなかったと言っていますが、17日のリーダーミーティングで、この口座がリーダーたちに突き止められていることを知り、翌日18日に急いで他の4口座に分散して資金を移動しているのです。デューク T 氏のズームで宮崎陽子氏が甥っ子が行方不明になり、警察などに届け捜査していたため、33万ドルが入金されていることに気づくのが遅くなったと釈明していました。そのために自分の口座にログインすることもできなかったので気づかなかったように言っていますが、翌日18日にその資金を4つの口座に振り分けて送金していたのですから、気づいていないわけがありません。さらに10月末には海外に行くと知人に漏らしていました。私はこの知人から証言を取っています。つまり資金を隠して高飛びする計画だったことが伺えます。気づかなかった誰からかわからない送金という25日のセミナーでの発言と明らかに矛盾しているのです。宮崎陽子氏が資金を移動させた口座には今も多額の資金が眠っています。これが宮崎陽子氏の口座であることは弁護士に言われて33万ドル返金したという証言により立証できています。なぜなら一度逃した資金を返金のために元の口座に戻しているからです。さらに9月には38万ドルという大金が2回も会社から宮崎陽子氏の口座に送金されています。このこともデューク T 氏があえて話題に出しませんでした。もちろん他のリーダーたちも一度も口に出しません。後になって分かったことですが、一部のリーダーたちは当初デューク T 氏と同じように証拠を集めて宮崎陽子氏を捕まえお金を脅し取るつもりでした。警察に行くつもりではなく、自分たちが宮崎陽子氏からどれだけお金を引っ張れるか、そのせめぎ合いだったのです。
自分たちは儲かっていますが、うるさく言ってきたメンバーの補填に充てるつもりだったのでしょう。だから、デューク T 氏が22日に宮崎陽子氏に会うと言った時の他のリーダーたちは、みんな自分も同席したいと言いました。が、デューク T 氏は決して会う時間も場所も誰にも教えませんでした。そしてデューク氏は宮崎陽子氏が会ったと思われる22日以降、デューク T 氏の主張はコロッと変わって、宮崎陽子氏は白だったと言い始めました。その理由は、宮崎陽子氏が口止め料としてデューク氏に1000万円支払ったからです。ある社長に頭を下げて1000万借りましたとデューク T 氏は言いましたが、真っ赤な嘘です。宮崎陽子氏から脅し取ったのです。それが分かったのは、デューク T 氏以外のある方のおかげでした。ここでは仮に A さんと呼びます。A さんは宮崎陽子氏と親しくしており、宮崎陽子氏が黒だという確かな証拠を持っていました。A さんは宮崎陽子氏に抱きついて自分の投資額だけは返してもらったそうです。もちろん A さんは宮崎陽子氏とこのことは誰にも言わない約束をしていました。それがなぜ私に漏れたのかというと、たまたま A さんと私が個人的に大人のお付き合いをしていた経緯があったからです。宮崎陽子氏もその方とは親しかったため、泣きつかれて仕方なくお金を返したのでしょう。私は何も悪くないんだから、返すということではなく、かわいそうだから寄付しただけだからね、と言っていたそうです。そのアドレスから宮崎陽子氏がデューク T 氏に10万ドル送金していたことが分かったのです。22日以降のリーダーミーティングでは、デューク T 氏が自分も1000万円用意した他のリーダーたちの救済にお金を出せと脅す場となってしまっていました。ここで言う救済とは、デューク T 氏の案件を広めるという意味です。私は当初、リーダーは当然警察に全てを話し、まずは日本にいる宮崎陽子氏を確保してもらうことで、ジェフリーがフランスゴールド社の調査をしてもらうそのためにミーティングをしているのだと思っていました。私はリーダーミーティングの録画をリアルタイムではなく、時間差で見せていただいたため、こうして事実を暴露するのが大変遅くなってしまいましたが、私が感じた最初の違和感はこの点でした。ほぼ全てのリーダーはデューク T 氏を含めて警察に証拠を出すつもりは1ミリもなかったのです。中には善良なリーダーも少数いますが、トップにいる方々は自分もまた後ろ暗いところがあるので警察には行けないわけです。そういう意味ではトップリーダーは黒ではないにせよグレーであることは確かです。しかし悲しいかな、疑わしきは罰せずというのが日本という国の方針です。ですからトップリーダーが
どれだけ会社からお金をもらっていようが、法で裁くことはできません。唯一裁ける可能性があるのは、トランスゴールドを日本に持ち込んで紹介させた黒幕だけです。今の時点では宮崎陽子氏がということになります。だからみんなが躍起になって宮崎陽子氏を追っているわけです。そんな中で私はある新情報を持っています。宮崎陽子氏には共謀者がいます。それはジェフリーではありません。そのお話をする前に前提として宮崎陽子氏の話の矛盾点を押さえておきましょう。宮崎陽子氏は25日の3000人セミナーで、私は知らない通訳でしかない。ディストリビューターでもない。会社から1円ももらっていない。個人的には投資はしていたので、その配当はもらっていたと言っています。しかし、リーダーには別のことを言っていました。会社から日本の市場拡大のために手伝ってほしいと言われているが、公にはただの通訳ということにしてほしい。そのように言っていました。また、ポジションは一つも持っていないと言い張っていましたが、3000人セミナーでは個人的に投資はしていたので、その配当はもらっていたと主張を変えています。ところが3月以降、宮崎陽子氏のアドレスには会社から総額3億8000万円ほど送金されています。100万円以上が49回、それ以下の金額が68回も会社から送金されているのです。これはあなたも把握している例の葬式のお花代を集めた口座一つだけの話です。宮崎陽子氏の口座はこれ以外にも多数あります。私も全てを把握できていませんが、私が知っているだけで、あなたが知っているのとは別の口座に会社から8億円の送金も確認できています。それだけでもただの通訳で会社から1円ももらっていないというのが嘘だとわかりますが、3000人セミナーでご自身でボロを出しましたね。今年の1月にジェフリーから PGA の話を聞き、日本のマーケッターやビジネスを広める人を探してほしいと頼まれ、何人かの日本のリーダーをつないだと言っていますが、この時点でもうただの通訳ではなく、紹介した大元の人物なのです。ポジションを持っていたかどうかは無関係です。話は戻って、会社から宮崎陽子氏への3億8000万円の送金が個人的な投資の配当だというならば、宮崎陽子氏は3月には8000万円、9月には4億円投資していたことになります。そんなお金がどこにあったのか。2月までの宮崎陽子氏の Facebook などを知っている方ならば、当然疑問に思うでしょう。これまでブランド品など一つも持っておらず、ユニクロの T シャツを着ていたのに、
3月以降、ブルガリだ、エルメスだ、グッチだ、ヴィトンだと、ものすごいお金の使いようでしたよね。本当に買ったのかどうかはわかりませんが、本人が Facebook に投稿していた購入品の合計金額は2億円弱です。とすると、投資金4億円、浪費が2億円、宮崎陽子氏は6億円持っていたことになります。A さんの名誉のために A さんが掴んでいた宮崎陽子氏が黒だという証拠はここではお話しできませんが、それがなくても真っ黒なのはウォレットのお金の流れで誰がどう見てもわかります。それなのにデューク T 氏はいきなり宮崎陽子氏は白でしたと言い始めました。その後、デューク T 氏は11月1日のセミナーでリーダー全員で宮崎陽子氏を擁護してほしいと言ってきたのです。もちろん見返りに宮崎陽子氏は口止め料を払うつもりだったと思いますが、そこで擁護すれば万が一刑事事件になった時に訴えを覆すことができなくなるので、そんなことは誰もしませんでした。このように黒幕とグレーなトップリーダーの間では、あなたからむしり取ったお金を賄賂として大人の駆け引きが行われていたのです。あなたが息を詰めて祈るような気持ちで救済案を待ち続けている間に、奴らは自分たちの利益のためだけにそれぞれ駆け引きしていました。あなたのことなんかこれっぽっちも考えてはいませんでした。当初はデューク T 氏以外のリーダーは証拠を持ち合って弁護士に提出する予定でした。それを壊したのは賄賂で宮崎陽子氏を黒から白に覆したデューク T 氏に他なりません。私は本当にデューク T 氏が許せません。そして私と同じようにデューク T 氏のやり口に腹を立てているあるリーダーさんが次回の暴露会見でインタビューに答えてくれることになりました。私が全て話すよりずっとわかりやすく真実が見えてくるでしょう。そこで宮崎陽子氏と共謀していた黒幕の一人を暴露します。まだ誰も知らない真の黒幕です。この名前を出すことが本当に命に関わるほど危険なことです。情報を出されたくないリーダーの先導で、私が単にリスト取りをして他の案件を流そうとしているだけだから拡散するな。テレグラムは電話番号が判明するから登録するなと消したどもがあなたを洗脳しようとしています。テレグラムで電話番号が見えるのはアドレス登録している人だけです。これは嘘なんですよ。そして自分たちが救済の名目で他のリーダーからのメンバーも一気に集めて案件を流すということをやっているので、私もその目的だというわけです。
私はそんなこと思いもつきませんでしたよ。自分がやらないことが人間思いつかないものです。人を悪く思うのは自分が悪いからです。次回公開する宮崎陽子氏の仲間は正直言ってかなりの大物です。PGA 被害者3万人のうち3分の1くらいは団結しないととても太刀打ちできないと思います。さらに相手は四方にコネを持ち、黒を白にできるような大物悪徳弁護士がついているでしょう。私が数百人に真実を告げても、彼らがデマだよと一言言えば、そちらを信用してしまう人数の方がずっと多くなる。それほどに大物と戦う覚悟で、あなたが協力してくれなければ、とても最後までやりきることはできないでしょう。目的は警察を動かすこと。警察が動き、黒幕が逮捕されれば、民事でも勝てます。全額ではないにせよ、お金が戻ってくる確率が上がります。あなたと私のお金を取り戻すために、彼らの悪事を暴きましょう。そのためには賛同者の数がどうしても必要なのです。次回、宮崎陽子氏と共謀していた黒幕が誰なのか、誰のウォレットにあなたや私のお金が集まっているのかについて暴露します。この動画をできるだけ多くの方に拡散してください。そしてチャンネル登録及び Twitter への登録をお済ませください。そして動画の最後に出す QR コードからテレグラムクリプトマスクグループに参加してください。このテレグラムのグループが第2回暴露会見視聴予約者となります。テレグラムの視聴予約者数が今度こそ5000人を超えた時の第2回の暴露会見を行います。誰が宮崎陽子氏と共謀していたのか、私たちのお金はどこへ消えたのか、あるトップリーダーさんへのインタビューで真事実が明らかにします。あなたが新情報を聞くためにどうかこの動画を拡散してください。どんどんシェアしてください。ふざけているように見えるかもしれませんが、命がけです。あなたのお金が返ってくるかもしれない唯一の道です。どうか分かってください。